みんなこうやって抑えるかって言ってるけど、パリさん、5月ぐらいでもね、小さい見て書いてあるの、小さいですね、コロッといっぱいある、その時はもうバーッと、ただそうすると8月ぐらいにかからないと、あとさ、夏の暑さでこの耐えられない本番で、またもう一回始まる。ただそうすると、その年の時は毛が短いんで、冬は風邪ひきます。ちょっとカロリーの高いもの、上等なものは大事です。次の年はもうこれを伸び具合見ながらやりますので、カロリーはちょっとこらないとやらないと、短いから